短い夏が終わりを告げようという頃、私は博士と歓声の中に帰ってきた。ワールドサッカーウィニングイレブン6ファイナルエボリューション、フットボールファンの皆さん、こんにちは。コナミスペシャルマッチ、ウェストハム対ローマの試合をお送りいたします。解説は中西哲夫さん、実況はジョン・カビラでお送りいたします。中西さん、よろしくお願いします。こんにちは、よろしくお願いします。ここで両チームの選手入場です。試合前の記念撮影が行われています。画面ではこの試合の予想フォーメーションを表示しています。キックオフで試合がスタートしました。どういう試合になるか楽しみです。両チーム相手の出方を伺っているようです。ここでデルベック、うわ抜かれた、出た3番オートセンタリング、14番チームを冷やしましたね。5分経過、30番4番前方へ、おっとすくい上げた、19番前にボールを送る、こういうボールをチャンスにつなげたいですね。6番前、10分経過、ゆっくりとボールを回します。前に送った、ここでカット、隙がないですね。4番前、15分経過、30番速攻、センタリング、ありますよね、ジャンピングヘッド、ゴール、ウェストハム、ここで先制点。さあ、もう一度見てみましょう。
ウェストハム、しばらくは大事な時間です。ピッチの外にボールが出ました。20分経過。3番縦に出します。ショートパス、ザネッティ。おっと、これはファールじゃないんですか。前半25分、あっと前に出した。激しい奪い合い。22番前方にフィード。今のはどうでしょうか。前半30分経過。デルベッキオ、怒涛のよ、おっとセンタリング、入れさせません。15番仕掛けます。キーパーへバックパス、あと大きく前方へ。前半あと10分です。24番、10番、繋いでいきたいところ。素晴らしいスピード、速い、おっとセンタリング上げてきた。よくしのいだ。32番、さっきと同じようなボール、ローマボールになります。クロスが上がった、あっとジャンプ、わずかにそれてしまった。ローマ同点ゴールならず。これは決めてほしかった。30番、前左、じっくりとパス回しと、ここで前方へパス、止めた。クリア、ここで笛です。前半終了。前半戦を振り返ってみましょう。まずはこの画面、この試合初めてのチャンスはウェストハム。前半6分、ではご覧いただく前半18分、10番、高さに対する自信のほどが伺えますね。このプレー、前半44分、今日は成功法だけでは点は取れそうにないですね。さて中西さん、はい、ウェストハム1点リードしていますが、点を取るべき人が取っていい形になってますよ。なるほど。それでは後半、さあ後半戦が始まります。ローマ、ここまでの劣勢を挽回できるのか。24、スラッ、激しい奪い合い。後半5分経過しました。これが通れば面白い。15番、同点か。さあここでデルベッキオ、来い、ここからカウンター。後半10分が経過しました。パスの精度が高いですね。救った。取り返した。早く前線にボールを入れた方がいいですね。8番前に送って、デルベッキを前方へ。4番、いい展開だ。8番前へ。激しい奪い合い。戻って受けます。10番、行く。おっと激しいタックル。いいカバーリングです。入れば同点。さあ皆さんご一緒に、マルカトーレ。ただいまのゴールシーン、今一度ご覧ください。選手の交代が行われています。ウェストハム対ローマ、面白い展開になってきました。4番、後半20分経過。6番、右サイドに送ります。前、
戻って受けます。ここはしっかり繋がないと。後半25分経過。これが通った。ズバッと打ったが、しかし外れてしまった。ウェストハム勝ち越しゴールならず。これは決めてほしかった。頭でデルベッキを前、さあ抜けていくか。